前後悔するなよ。こいつは最高の気分だぜ。ったく容赦ないよな。橋が途切れてる。車は役に立たないな。発車台があれば別だけど。ああ、おもちゃの影に隠れるのはやめることにしたんだな。おいフェッチ、大量の死体とボルトを残してきたぜ。フェッチ、女ってのは集中力に欠けるよな。くそ。あんたまるで橋の上の悪魔だな。私を覚えていたか。ああ、もちろん。2週間前俺を現行犯で捕まえたのに逃がしてくれただろ。ずいぶんと変わったな。煙のことかな。ああ、まあね。新しい技を習得したとか、武器を増やしたんだろう。ああ、一体どこで聞いたか知らないけど、俺はただの煙男だよ。そうかな。ああ、そんなの全然効き目ないぜ。でかすぎて自分が小さく思える。負けたふりをしろなんて言わないからさ。
オッケー、確かにそれは、まあネオンのことは嘘ついたけどさ、ここで俺たちが戦う必要はないだろう。ちょっとだけコンクリートパワーもらえればいいんだよ。私の力が欲しいだけだというのか。ほら、橋沈められなくてもいいからさ、ただダチからコンクリの破片抜ければそれでいいんだよ。そしたらもう二度と現れないからさ。いい考えがある。どうせ戻っても役に立たないならば、私とここに残れ。それはちょっと嫌だな。デルシー、失望したよ。なんだ、ランタン地区ずっと目指してたとこだ。眺めいいじゃん。もしもし、あ、デルシン・ローさん。そうだけど、お前誰？あ、僕、君のすごいファンなんだ。スペースニードルに書いた鳥類の欲望による陰と陽の戦い、本当に共感しちゃった。力のないものに力をってことで手伝いたくて。 OK、 じゃあランタン地区にいるっていう逃げたコンジットの一人を探す手伝いをしてくれないか。え、なんでその男か女を。ただ単にそいつと握手したいだけだよ。なるほど。あ、 DUP の作戦を耳に挟んだんだけど、コンジットと疑われてる人たちを集めてダウンタウンの施設に送るらしいよ。護送車両はランタン地区を通ってく I90 陸橋あたり。捕まった人たちがパワーを持ってるか知ってるか。ああ、うん、もちろん持ってるよ、絶対にね。うん、サンキュー。ああ、悪い、名前なんだったっけ。ああ、ユージーン。ダサい名前だよね、分かってる。俺のなんて西部劇から取ったんだぜ、お袋がさ。休みだ。なあ、友人、まずは何とかして道路を少し沈めないとダメだな。支柱を崩すとかして。爆破した。おいおい、探してるコンジットを殺すかもしれないだろ。それより支柱がなくなったとこにトラックが来ればドスンで道路が沈む。なるほど。ほら、だから君の大ファンなんだ。僕も見学しに行けたらな。じゃあ来りゃいいじゃん。けど危ないから離れてろよ。俺たちコンジットが仕事をするとき、普通の人間は離れた方がいい。そうだよね。やっぱり家にいることにするよ。護送車両に。友人、車はいつ来るんだ。あ、今夜のはずだけど、詳しくはわからないんだ。君まだ立教？そうだ。地元の連中と仲良くなった。車が一台も通ってないみたいだな。だって DUP が閉鎖したんだよ。
民間人は入れないようにって。あ、で、支柱は全部壊した。ああ、済んだ。これから上へ向かって DUP とのチキンゲームに備える。友人、教えてくれ。どの車を調べたらいい？ああ、わからないな。っていうか、結構囚人移送してるみたいだから、バスを探したら。あ、今の何？ヘリだな。何機も飛んでるけど、霧で俺は見えないだろう。なあ、捕虜たちを引き渡せって。で、今日はここまで。おい、やったぞ。どうやったのかわかんねえけど、やったバスは遠くに行っちまったぞ。どこ行ったかわかるか？あー、ごめん。無線があちこちから飛んでて、どこに向かってるかわからない。おいおい、お前、今 DUP を盗聴してるのか？どうやって？あ、携帯のアプリをいじって聞けるようにしたんだ。ほら、リンクを送るよ。OK。来た。え、ねえ、使い方は？シグナル追跡するんだ。DUP のやりとりをこれで聞けるようになるよ。でも、すごいのは、シグナルがどこから来てるかもピンポイントで分かっちゃうってところ。マジかよ。だったら試しに使ってみないとな。敵が待ち伏せしてるところに突っ込んだ。確かにどうだ。おい、友人。聞こえたぞ。言ったでしょ。
チャージしたぞ。先に来たやつがいるのか。うん、新顔だな。悪いけど予定あるんだ。バスを見つけたけど空っぽだ。陸橋の上には3台あったからあと2台あるはず。俺のファンさん聞いてんの？ふっ、1回の援護だけで切っちまったのかよ。大したファンだぜ。助けてくれ、敵が多すぎる。そこら中なんか思い通りにいかないな。こうなる前に3台目のバスを見つけないと。最高だね。それから攻めてくる。
一体俺は何に出くわしたんだ。おい、ローダ、この怪物どもは。天使？おい、マジかよ。逃亡者が天使を作れるってのか？追いかけてるのは神様か？どっちとも気に入らないけどな。ねえ、デルシン。コンジット容疑者たちが着るベストが金兵マーケットにあったよ。ベスト着てた人たちもそこにいるかも。隠れる場所はあるし。ああ、そりゃどうも。さっきどこへ消えたんだ、おい。ちょっと、コンジットとは違って僕らはトイレに行く必要があるんだよね。それにいろんな情報をどこから手に入れてる？あ、ランタン地区では壁に耳あり、障子に目あり、上層部に友達がいるんだ。便利なお友達だな。まあ最高の友達だよ。